いできました。じゃじゃーん、すげえ重い。作りすぎたかな。こんな感じの激辛ラーメン鍋です。いただきます。これ難しいな。疲れた。うまくできない。今日はうまくできない。マジか。うまくできないぞ。疲れた。疲れた。こんな見える。こんな。いい感じ。つくかな。よいしょ。つかない。ダメ。足りない。レザースティックが足りません。この木がやりにくい。めっちゃやりにくいよ。どっか飛んでった。あった。出ちゃったよ。ちょっと短すぎてやりにくい。疲れた。よっ。こんなんでいい？こんなんでいいかな。次はつく。
なんで消える？嘘でしょ。マジか。
かがでしたでしょうか。なかなか薪に火がつかなかったり、ご視聴者さんやご近所さんが遊びに来てくれたり、地元ならではの楽しみやアクシデントなどがあって、とても楽しい夜を過ごせました。